早速なんですけども、一つ目教えてください。一つ目は夕方に10分間散歩をするということですね。夕方に10分散歩するっていうのがいいんですか？16時から18時ぐらいに歩いていただくのがいいんですけど、人って体温が下がっていく時に眠りに落ちやすくなるんですね。なので体温っていうのは実は日内変動って言って上がり下がりが1日の中であって、夕方に一番高い温っていうのは高くなるんですけれども、そこで運動することによってより体温を高めて、そこから下がっていく過程でより寝つきが良くなるっていうのが夕方に散歩をする意味になりますね。